ちょっと待ってね、くしゃみミュートする予定が、すいません。エコーかけてしまった。神エコーじゃないんだ。移動軸を上向きに少しずつ動かしてくれ。ゆっくりとだ。はい。安全のため旋回範囲外に退避してください。真剣な職務の口調で彼女は言った。俺は床に降りると脚立を畳んで投影機の台座に立てかけた。投影機の操作に手動の制御卓を使う必要はなかった。支柱にある電装パネルから太い通信ケーブルが伸びている。それは床をのたうち2周ほどとぐろを巻いた後、彼女の左耳にあるコネクターに接続されている。つまり彼女と投影機は今有線で接続されているわけだ。異様というよりどこか間の抜けた光景ではある。彼女によればこれはお見せするのは恥ずかしい非常用の装置だそうだ。そんな心情を表すかのように長いリボンはOOC警戒色に塗り分けられている。空調や照明同様、本来なら彼女自身が無線制御できるそうなのだが、投影機器側のレシーバーが完全にイかれてしまっていて、俺には直しようがなかった。退避した。やってくれ。はい、安全を確認しました。それでは投影機を駆動します。旧式のモーターが死にかけた、なんとかのようにうなり立て始めた。同時に持久系がきしみ、投影機の本体がかすかにみじろぎした。だがそれ以上は何も起こらなかった。動きを封じられたまま加熱されていくモーターから油の匂いが立ち込める。やばそう。はい、モーターを停止しました。なんとかの羽音が消え、静けさが戻った。脚立を戻しもう一度確認する。ギアボックスのカバーが発する排熱がふわりと頬に当たった。これでも動かないか。だいぶ難しい。モーターに異常がないことは確かだ。そうすると軸摩擦が大きすぎるのか、ギアボックスの噛み合わせに問題があるのか、無理な荷重がかかっているのか。キー作品だけど恋愛がテーマじゃないみたいだ。どうなんだろうね。まあでもそうね、今のところはそんな感じはしない。アブって言うんだね。ありがとう。アブ。なけなしの整備知識をはたいて考えていると彼女の視線を感じた。お客様、お聞きしてよろしいでしょうか。なんだ。イエナさんの修理はあとどのぐらいで完了する見込みでしょうか。すごい何回も聞いてくる。さあな、見当もつかない。明日午前11時からの投影には間に合うでしょうか。わからん。神に祈れ。どの神様にお祈りすればいいでしょうか。まっすぐなんだよな、質問が。自然に爽快され思わず手元が止まった。なんだって。はい、ギリシャ神話でしたらゼウス、アポロン、ヘルメス、アルテミス、デメテル、ポセイドン。異世界のフォネスティックコードのようにそれらしい単語が永遠と続く。中には俺のわかるものもあった。ガイアやペルセフォネは大昔のメガチャンパーの名前であり、アストロポスやメガイラはそれらを滅ぼした自走要塞の通称だった。物知りだな。イエナが大好きなイエナ大好き。そう、イエナ心を込めて修理中。ありがとうございます。私はロボットですから覚えておくのは得意なんです。いかにも嬉しそうに言う。当プラネタリウムには私よりもっと星のことに詳しいお客様もお越しになります。嫌味なく人間を立てることも忘れない。それでどの神様にお祈りすればいいでしょうか。どれでも好きなのに祈っとけ。
はい、それではディオニッソスに祈ることにします。そいつは何者だ？誰？はい、ディオニッソスは酒と豊穣の神で、英語名ではバッカスです。バッカスって聞いたことある。酒と包丁ね。ちゅ包丁っていうもの。悪くはないが時間厳守を祈ってもご利益は薄そうな神様だ。お客様の思考にぴったりかと思いまして。得意顔でそう付け加えた。どうやら彼女のデータベースには俺は大酒飲みの病気持ちとして登録されてしまったらしい。外れてはいない。確かにね。あとヘビースモーカー。苦笑する俺をゆったりと眺め、彼女は無邪気そのものといった微笑みを浮かべている。あ、ちょっと待ってね、くしゃみちょっと待っていや、ごめんなさい、くしゃみミュートする予定が、すいません、エコーかけてしまった。ごめんなさい、本当にごめんなさい。失礼しました。ミュートボタンとエコーボタンが隣り合わせになっているので失礼しました。ごめんなさい。失礼しました。ごめんね。本当にごめん。許してください。ごめんなさい。こんな素敵な作品を読んでいる最中にすいません。リスナーの皆さんもごめんなさい。耳壊れてないかな。ごめんね。神エコーじゃないんだ。ごめんなさい。はい、じゃあちょっとすいません、失礼しました。ちょっと戻ります。